ベビーのみんなこんにちは。危なくないの？気をつけてね。どうやってジャンプしたらいいかわからないの？あ、トロイだよ。きっと助けてくれるはず。トロイ、ベビーのみんなはスタントを学びたいんだけど、どうやって習ったらいいかわからないんだって。そうだね、トロイ。倉庫へ行こう。ベビーのみんな、すぐに戻ってくるからね。デディ、こんにちは。トロイを手伝ってくれる？テディ、ベビーのみんなはスタントを習いたいんだけど、どうしたらいいかな？よし、さあ始めよう。どの乗り物を作る？これ、違うの？こっちは、これでもない？これだね。モンスタートラックならスタンスはお手の物だね。よし、トロイ、ベビーたちが怪我をする前に戻ろう。みんな、まだ怪我をしてないみたいでよかった。トディとテディのアイデアを見てみる？さあ、トロイが連れてきてくれた乗り物を組み立てよう。こんにちは、モンスタートラック。会えて嬉しいよ。名前は？マーリー？カーシティへようこそ、マーリー。トロイ、マーリーはいろんなスタントができるんだよ。ベビーたちにトリックを教えてくれるよ。もう準備できてるみたい。さあ、トリックを見せて、マーリー。うわあ、さすがだね。すごいね。ベビーたち、ジャンプを習いたければ、マーリーがすぐ横でどうしたらいいか教えてくれるって。アンバ、準備はいい？さあ、始めよう。危なかったね。怪我しないでよかった。マーリーがランプの真ん中を目指してって、それから勢いよくって。よし、もう一回やってみよう。うわぁ、すごいよ、ベビーアンバー。トロイもやってみる？うわぁ、すごいね、トロイ。トリックは楽しいね。ありがとう、トロイ。テディにもお礼を伝えてね。みんなまたねー。
ベン、こんにちは。壁をあといくつ壊さないといけないの？あと一つで仕事を終わらせて遊びに行けるの？どうしたの？大変だ。気をつけて。トロイ、大変なんだ。例の解体ボールが外れてフランクに当たっちゃったんだ。倉庫から助けてくれる乗り物を探してきてくれる？レディ、トロイが探してるよ。助けが必要なんだって。消防車のフランクが道路で倒れてるんだ。助けてくれる乗り物を探してくれる？よかった。ヘリコプター？ぴったりだね。トロイが助けに戻ってきてくれたよ。どんな乗り物か見てみようか。まずは荷物を下ろそうね。ヘリコプター、こんにちは。名前は？ヘクター？会えて嬉しいよ。フランクが立ち上がるのを助けてくれる？ありがとう。ねえ、ちょっと待って。どこへ行くの？なるほど。みんなどうもありがとう。さあ、ヘクターを倉庫へ連れて帰ろうか。トロイ、バイバイ。またね。集まって、みんな。春節のレースが始まるぞ。猿、豚、トラ、犬、誰が勝って来年の春節の動物になるかな？準備はいいかい？位置について、よーい、
ドン。すごいスタートだな。豚のタイラーが1位みたいだぞ。タイラーが1位のままもう少しでゴールだ。大丈夫かいジェレミー。諦めないで。おっと、この橋はちょっとまずいぞ。あらら、これはまずったな。どうしようか。トロイが来たぞ。トロイ、問題があるんだ。橋が壊れちゃってジェレミーが春節のレースに戻れないんだ。助け出せるって本当かい。よし、じゃあ倉庫に行こう。やあテディ、トロイが来たぞ。下に行って何を求めてるか見に行こう。橋が落ちちゃってジェレミーがレースに戻れないんだ。どうにかして橋を渡らせないかな。ボート？完璧だ。ありがとうテリやあ、君の名前は何だい？ボビーだって？ボビー、ジェレミーがレースに戻りたいんだけど、川を越えなきゃいけないんだ。なんとかできるかい？乗るんだ、ジェレミー。じゃあ行こう。完璧だ。ありがとうボビー。トロイもありがとうね。急いでジェレミー、時間がないぞ。あらら、マーリーのタイヤがパンクしちゃった。
キャリーもだ。大丈夫かな、うん、あらら、君のエンジンも壊れちゃったか、うん、まあトムがすぐ来るはずだぞ。タイラーが気を抜いてるぞ。これがチャンスだ、ジェレミー。ギリギリの戦いになってきたぞ。やったぞ、ジェレミー、君の勝ちだ。今年は犬の年に決定だね。そうだね、キャリーとマリーを助けないと。タイラーも来るかい？飽きましておめでとう、みんな。じゃあまたね。タライ、こんにちは。カースティのアートパレードに行くの？いいね。見て、ケイティがキャンディーで飾り付けしてるよ。どうしたの？ああ、日差しでキャンディーが溶けちゃってるんだ。そうだね、トロイ。倉庫に行ってケイティのキャンディーを取り替えてくれる乗り物を連れてこよう。ケイティ、ここで待っててね。トロイ、どの乗り物ならケイティを助けてくれるかな。トラクターかな、救急車、キャンディーカー。そうだね、まさにキャンディーカーが必要だね。トロイ、準備はいい？よし、トロイ。さあ、パレードへ行こう。まずは荷物を下ろそうね。見て、もうすぐ完成だよ。あ、こんにちは、キャンディーカー。名前は、うん、ケリー。カーシティへようこそ、ケリー。早速仕事を頼めるかな、うん、今日はカーシティでアートパレードがあるんだけど、アートが溶けちゃってるんだ。キャンディーを届けて、ケイティの飾り直しをしてあげてくれる？ありがとう。ケイティ、キャンディーカーのケリーだよ。助けに来てくれたよ。すごいよ、ケリー。みんなこんにちは。もうパレードの時間？ケイティの飾りもちょうど間に合ったね。助けてくれてありがとう、ケリー。みんなでお礼にケリーを飾りつけるの？とってもいいね。
上手にできたね。とっても素敵なパレードだよ。トロイありがとう。またね。トロイおはよう。今日はちょっとドライブに出るの？うん。あれ、大変だ。マット、どうしたの？ピクルが事故に遭ったの？ピックルはローラーブラシをトムの洗車場に届けるところだったんだね。でも陸橋の高さに引っかかって、あはい、バディパパピパパパ、それでブラシが下に落ちちゃったんだね。ペニバボボ。マビニモボ。きっとトロイなら助けてくれる新しい乗り物を連れてきてくれるよ。できるかな、トロイ。よかった。さあ、新しい友達を迎えに行こう。こんにちは、テリー。ピックルがトムの洗車場にローラーブラシを配達したいんだけど、ブラシが長いから陸橋の下を通れないんだ。何かいいアイデアはあるかな？よかった。さあ始めよう。どっちがいいかな？そうだね、フラットベッドなら運べるはず。さあトロイ、行こう。ピックル、トロイがトムのところへブラシを運ぶ新しい友達を連れてきてくれたよ。組み立てるのを見てようか。まずは荷物を下ろそうね。うわー、フラットベッドトラックだよ。こんにちは、フラットベッド。会えて嬉しいよ。名前は？フラビー？カーシティへようこそ。早速仕事を頼めるかな？トロイ、長いローラーブラシをウェイビーのフラットベッドに乗せようか。横に詰めば陸橋の下を通れるよ。よし、その調子。さあ、トムの洗車場に届けよう。フラビー、トロイの後についていってね。トム、こんにちは。フラットベッドのフラビーだよ。新しいブラシを持ってきてくれたよ。
これがあれば背の高い車も洗車できるね。フラビー、ピックルも本当に助かったって、ありがとうって。トムもありがとうって。お礼にタダで洗車してくれるってよ。助けてくれてありがとう、トロイ。みんなバイバイ。こんにちは、トロイ。ジェリーもこんにちは。楽しそうだね。今日のレースの練習してるの？いいね。きっと勝てるよ。あれ、ジェリー、どうしたの？大丈夫？ジェリー。すごいスピード出てたから、エンジンがオーバーヒートしちゃったのかな？ここで待っててね。レッカー車のトムを連れてくるからね。そうだね、トロイ。ジェリーがレースに出れないとすると、カースティには選手が他にいないね。そうしよう、トロイ。倉庫に行って、助けてくれる乗り物がいるかどうか見てこよう。こんにちは、テリー。ゲームを後にしてくれる？トロイが新しい乗り物を探してるんだ。テリー、レースカーのジェリーがレース中に怪我をしちゃったんだ。今日のレースに彼の代わりになれるとっても速く走る車が必要なんだよ。助けてくれる？よかった。さあ探そう。どの乗り物がいいかな。これかな？違う？こっちはどう？こっちでもないの？ああ、なるほど。ちょっといたずらものだけど、足は速いよね。トロイ、ジェリーのところへ戻ろう。ジェリー、あ、トムこんにちは。すぐに来てくれたんだね。今からガレージに行くの？心配しないでね、ジェリー。次のレースまでにはすぐに元気になって優勝できるよ。またね、ありがとうトム。トロイ、オレンジ色のレーシングカーを組み立てよう。見て、完成だよ。こんにちは、オレンジ色のレーシングカー。はじめまして。名前は？タイラ？タイラ、カーシティへようこそ。トロイ、タイラはとっても走るのが速いレーシングカーなんだよ。コンテナを見るとわかるけど、ちょっと不良なんだよ。さあ、テストレースに行こうか。よし、位置について、よーい、ドン。言った通りだよ。いたずらなレーシングカーなんだよ。助けてくれてありがとう、トロイ。トムとデリーにも感謝を伝えてくれる？ありがとう。みんなまたね。バイバイ。トレインのトロイ。あ
あ、トロイ、嵐が過ぎたらみんなの安全を確認に行かないと。みんな大丈夫かな。あー、トロイ、干し草がいっぱいで渋滞が起きてる。誰か干し草を道からどけられるかな、トロイ。そうだね、トロイ、トレーラーに乗せれば干し草を運べるけど、でもどうやって道からどけようか。カースティンに行って干し草をどけてくれる乗り物を探してこよう。助けてくれる新しい友達を見つけようね。コンテナを見て、トロイ。それぞれ違う乗り物が入ってるよ。どの車が干し草を動かせるかな？救急車？スチームローラー？トラクター？そうだね。トラクターがぴったりだね。トロイ、準備はいい？さあ、農場に戻って干し草をきれいにどけよう。さあ、トロイ、組み立てよ。まずはコンテナを下ろそうね。うわー、完成だよ。こんにちは、トラクター。会えて嬉しいよ。名前は？ベン。カーシティへようこそ、ベン。トロイ、ベンは農場で仕事をする車だよ。ベン、君にぴったりの仕事があるんだ。嵐が干し草を吹き飛ばして交通渋滞を起こしてるんだ。ベン、干し草を詰めてトレーラーに乗せてくれるかな？うわぁ、さすが仕事が早いね。ほぼ完了だよ。最後の一個だよ、ベン。すごいよ。道がすっかりきれいになった。そうだね、トロイ。ベンに干し草を納屋まで運んでもらおう。どうもありがとう、ベン。またすぐにね。みんなまたね。バイバイ。